皆さん TGCT 楽しんでいただけてますでしょうか。はい、ここからは今話題のゲストにお越しいただくトークコーナーとなっています。はい、一組目は超人気者この方たちです。どうぞー、どうぞー、お願いします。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 ポンポン、出た出た出た、すごい、もう花がえぐい花が。自己紹介からお願いいたします。はい、せーの、パパピースです。お願いします。お願いします。いやいやいや、もう大人気 YouTuber ですからね。すごいですよね。ということで改めまして、パパラピーズのジンジンさん、田中賀さんにお越しいただきました。ではお座りください。はい、失礼します。お願いします。お願いします。体重制限大丈夫ですか。いや、大丈夫です。大丈夫大丈夫怖い。大丈夫大丈夫よ。いけるかな。あ、いけた。ジンジンさんはね、はい、一回僕昔ご飯行ったことあったんですよ。たまたま、たまたまお会いしたことあって、氷割って、はい、もう一人でノンスタイルさんぐらいボケてました。いや、そんなうるさ。もうめちゃくちゃテンポ速くて、もすごいですよ、ジンジンさんも。その嫌いになったりしました。大丈夫ですか。飲み会で嫌いにならないから。あ、よかったです。いやいや、ほんまに、いや、もうほんまに大人気ですからね。だってその YouTube のチャンネル登録者数、はいはいはい、119万人。119、すいません、120万人。いや、もういいね、別に。120万でもいいね、別に。超えてる。よろしくお願いします。よろしくお願いします。冷たる、田中ちゃんが冷たくエンテベツ。120、すごいな、ほんまに。すごいですよ。マジですごい。120万ですよ。ねえ、どうやったらそんな行くんですか、120って。なんか頑張ったら、コツコツと。いや、好きなことしかな。当たり前のこと聞かないでください。しょうがないこと聞いて。いやいや、すいません。まあ、でも実際にこの6月23日にチャンネルの登録者数が100万人を突破したということで、すごいね。やっぱり大きな目標だったと思うんですけど、達成した瞬間どんな気持ちでした？いや、めっちゃ嬉しかったですね。とりあえずとにかく嬉しかったです。え、でも6月23日に100万人で、はい、もうそこから20万人増えてるってことですか？あ、そうです。すごいじゃん。すごいや、ほんまに。とんでもないや。はあ、すごいですね。やっぱ全然その90万人と100万人とやっぱ全然違います、はい、全然違います。なんかもうその3桁と2桁の壁みたいな、全然違うなみたいな。やっぱりあるんですね。はい、でお二人はどういった動画を作成されることが多いんですか。まあ、主にこう食べる動画、大食い企画やったりとか、まあ、僕にドッキリをこう彼女がこうバーンって仕掛けたりとか、うん、なんだろう、ドッキリ、大食い、あと なんかダンスとか、ダンスも、あ、踊ってみたね。そうです、踊ってみた。すごいよね。ほんと田中がちゃんがめちゃくちゃダンス覚えるの早いんだよね。いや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 、もうなんかわかんないですけど、そこだけ早いですね、覚えるのが。もともとダンスはやってたんですか。いや、習ったことないですね。ないの。はい、ないです。ちょっとね、本当にダンス上手なんですよ、キレキレで。やっぱ上手じゃないですか。私見たことあります。あ、本当ですか。ありがとうございます。ありがとうございます。それだし、なんかもう普段から何もかも洗いざらいぶっちゃけててすごいなって思います。確かに、ね、隠すとこないみたいな。 NG、ね、基本的に NG ないんで僕たち。ないじゃん。でもバンバン言っちゃいますね。ディープなことやったりとか。そう、すごい、何しても入ってるから。すごいね。ナダルさんと一緒だから。いや、俺 NG あるよ。え、俺裸とか NG やもん。え、そうなんすか。裸 NG じゃないでしょ。裸 NG じゃなくて、裸がちょっと映った時にすごいクレームが来たってだけの話でしょ。何を映しとんねんってテレビ局にクレームがあった。裸がちょっと汚い。視聴者 NG のね。それは良くない。すいません、カッコつけました、すいません。すごいですね。すごい。120。今までで一番その反響があった動画ってのは何なんですか。今までで一番と何やろ。2つあって、ダンス動画とドッキリ。ああ、やっぱり強いんだ。ドッキリがすごい皆さん好きって言っていただいて、やっぱリアクションがね、めちゃくちゃ面白いね。いや、もうね、ベッドの上にキュウリがあったりとかね。そうですね。意味わかんないですけど、意味がベッドの上にキュウリある。どういう状態みたいな。あんたやで、キュウリ意味わかんないけど。だからもう僕、あのドッキリかけられすぎて、こうもう一時期職業病でいろんなところ、あらゆる行くところこうカメラ探しちゃう癖がついちゃって。わかるわ。本当に結構確かに確かに。結構あんた知らんかもしれない。何もないのに、うん、あの会議室入っただけで、え、これドッキリみたいな。あー、なるほど。気にしちゃうんや。怖いです。僕らの先輩クロちゃんも同じような状態です。あ、でも一緒です、一緒です。クロちゃんさん現象。何が何だか分かってないというね。はい、でもお互いにドッキリかけるじゃないですか。はい、バレないかなってドキドキしません、仕込みの段階とか。いや、めちゃくちゃしますね。それこそ早朝に家忍び込む系をするんですよ、私が。怖っ。すごいな。あの、めっちゃ怖いわ。鍵をちょっとあのお互いの同意の上で、合鍵持ってて、だからあの朝の8時とか7時半とかぐらいに家開けるんですけど、うん、
あのほんまに寝てるから、うん、それを起こさんようにドッキリを仕掛けようっていう、うん、めっちゃドキドキするわ、はい、あのスパイの気持ちでいつもやってます。なるよね。だから田中ちゃんがもうすっごい何でもやったろうっていう、うん、もう勢いで、そうで、ね、そう、でも120万人もおるんやったらちょっとコラボさせてほしいですよ。いやいやいや、ぜひぜひ、コロコロチキチキペッパーズのよろチキチャンネル、ぜひぜひ、よろチキチャンネルと、よろチキチャンネルってやってるんですけど、今登録者数が何人でしたっけ。僕らも言うてでも9万人いますから、おー、力貸します。120万人だと9万人だいぶだいぶ少ない。いや9万は、いや9万もすごいですよ。すごい思いますよ。頑張ってやるよ僕らも。ナダルでやったんですけど、あの45秒で何ができる、全く再生されへんやで。45秒で何ができる、限界まで鼻フックすんの発生変えたからな。難しいですね。いやでもね、パパラピーズさん大人気やから、ナダルさんなんかコラボするとしたらどういう企画したいですか。いやもうほんまにもう対談とか。対談対談、また薄薄いよ。普通にコラボやりたいなんですよ。考えて、せっかくやったらなんかちょっともうね、せっかくで企画の方がやった。対談ですか。対談、ラファエルさんみたいな感じってこと。何なんなんだろう。いやいや絶対ちゃうやろ。対談、意外ね。まさかでしたね、対談。もしね、そういう機会があれば、ぜひお願いします。お願いします。誰が仲いいんですか、 YouTuber やったら。うん、でも私はあのそれこそエミリンチャンネルという、エミリンチャンネルとか、エミリンさんね、あと参考一のヤッピ君とかはまあお互い仲良かったみたいな。ヤッピ君一緒にやらせてもらいました。本当ですか。あ、そのゆうかちゃんとかも仲いいので、ナダルに、ナダルさんに、もうちょっと今ナダルって言いました。ナダルさん、ナダルさん、ほんまに今呼び捨てしたやろ。ええよ、ええんかい、ええんかい。120万人いますからね、時間取って。先輩ですから、120万人。いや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 、なるほどね。コメントもね、たくさん来てますよ。はい、ちょっと見てみましょうか。いやいや、めちゃめちゃ肉っていうのはなんすか。肉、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 な、僕のことか。え、肉って、肉、人間やで一応。肉って言わないか、ほんま。いや、すごいですね。本当にすごいスピードでコメント流れてます。めちゃめちゃコメントがもう読まれんぐらい。なんか告知とかなんかありますか。告知することないな。夏に向けてこういう動画やってみたいとか。あ、夏はちょっとやっぱ夏らしい企画をいっぱい今考えてるので、よかった見てください。うわ、夏らしい企画ね。はい。あ、ジンジンとか言ってますよ。田中ちゃんの。ありがとうございます。うわー。田中がちゃんのこのサバサバした感じも女性からも人気なんですよ、やっぱり。そうですよね。性格とかもあるんやろね。いや、そうやね。飾ってない感じがいいんでしょうね。はい、もう本当にね、コンビの相性抜群のお二人の動画、これからも皆さん楽しみにしててください。よろしくお願いします。ということで、パパラピーズのお二人でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。すごい花があるよ。すごいね。コメントも本当すごかったですね。すぐわかるね、これ。可愛いしな、ジンジンのあの感じもなんか愛嬌があって。うんうん。ね、本当面白いキャラですよね。ちょっともっともっとお話聞いてみたかったんですけども。時間がありますからね。時間が。さあ、では続いてよろしいでしょうか。続いてのゲストをお呼びしましょう。二組目はこの方です。さあ、誰でしょう。登場していただけますでしょうか。あららららら、こんにちは。チョコ前かっこいい。さあ、チョコ前やな。はい、ということで、ゲストにお越しいただいたのは、現在放送中テレビ朝日マシン戦隊キラメイジャーキラマイキラメイレッド熱田ジュール役の小宮リオさんです。すげー、小宮リオです。よろしくお願いします。お願いします。本物のヒーローが来ました。来ちゃいました。キラキラやろ。キラキラ感が半端ないよ。マジで羨ましいねんけど、なんかかっこいい。またスタイルもいいですね。戦隊ものネットってみんな子供憧れるもんね。そうなんですよね。身長高い。ナナさんちょっと並んでみ、これ。ちょっとどうなるんだろう。ちょっと待って、いや、そっくりやん。そっくり、そっくりですか。いや、全然別世界なんですよ。俺よりやっぱ背が、顔ちっちゃいのに。顔ちっちゃい。いやいや、そんなことないですよ。背が俺より高いの。ナダルがでかいのか、どっちこれ。顔ちっちゃいね。でもなんか昔の俺にちょっと似てるね。ええー言うてるから。困らせちゃダメですよ。困らせちゃダメですよとか、なんかそういう、もうええー言うてるから。はぁ、なるほどね。すごいよ、はいはいはい。いや、かっこいいな。ヒーローということで、もう、え、撮影とかじゃあね、うん、体張ったりもするんじゃないですか、アクションというか。そうですね、あの休みの日とかは、うん、あの東映の撮影所に行って、うん、アクション練習とかあるんですよね。ストイック。
はぁ、アクションの練習ね。どうでした、その仕事が決まった時、そのレッドの、うん、いや、もうめちゃくちゃ嬉しかったですね、もうちょっと泣きそうなぐらい、本当に夢が叶った瞬間なんで、偉大なね、だって俳優さんが出てはるから、仮面ライダーとかね、うん、あ、じゃあ仮面ライダーね、うん、俺、さっきちょっとボケでね、ちょっと似てるって言いましたけど、はい、やっぱ俺こういう時代一回もなかったもんね、やっぱよく、こんな輝いてた時間が一回もなかったと言いますか、あるわけないんですよ、やめてください、あるわけない、立花さん、しれっと失礼なこと言ってたな、しれっとね、いやでもこのキラメジャー、うん、オンエアが始まってからお子さんのファン増えたんじゃないですか、うん、そうですね、本当に撮影中とかに、うん、保育園の目の前で撮影とかあると、うわもうギャラリーがすごいですよ、キラメジャーって言って、うわもうすごい嬉しいですよ、ね、お母さんもなんか応援するっていうもんね、そうなんですよね、ママさん世代というか、うん、そうですよね、すごいな、親子で応援してくださるってありがたいと思うんですけども、ね、またその戦隊ヒーローと演じる上で日々気をつけてることとかありますか？そうですね、なんかプライベートとかでも、はい、そのやっぱり僕の顔を知ってるお子さんとかいると思うので、うん、なんて言うんだろう、そういう簡単な信号無視ももちろんできないですよね、そういうなんて言うんだろう、見たらめっちゃショックやもん、そんな見たら、ヒーローとしての、うん、そういうやつを壊さないように、うん、人物像を壊さないように、ね、うわね、これは頑張って、生きてます、大変ですよ、日々の生活からね、そうです、うん、駆け込み乗車とか絶対やめてな、ヒーローやのに駆け込み乗車してるやんっていうね、やめられへんからね、あなるほどね、はい、なんかそう憧れてる先輩とかいるんですか、俳優さんとか、そうですね、僕がずっと言ってるのは須田まさきさんが、あすごい大好きで、そうだそうだ、そうなんですよ、同じヒーローをしてて、うん、ヒーロー出身で、そうすごいかっこいいなと思ってます、演技も上手です、ちょっとその言っとくわ、ちょっと、うん、お願いします、あ、進行あるんですか、ないけどねDM でちょっと、あかんよ、適当なこと言ったらDM で言わないDM でちょっと言っときます、はい、でも、でもその他にも、まあ、撮影秘話だったり何か現場でのエピソードとかありますか、そうですね、僕たち6人、うん、戦隊が、戦隊というかメンバーがいるんですけど、はい、そこに協力者として博多南無料役で、はい、小坂大魔王さんが、レギュラーで出演していただいてるんですけど、はい、セット撮影の日とか、うん、もう常に面白いんですよ、もうずっと喋ってますよね、ずっと喋ってるんですよ、すごいよな小坂さんは、おもろいもんね、すごい面白い方で、ね、笑かしてくれて、うん、俺も出してって言おうと思ったけど語れへんからやめとくちょっとね、ジャンルが違うというか、怪物役とか、うん、何やも、立花さん立花さんがちょいちょいしかないの、立花さん、もうちょっと舐められてる、あなた年下ですようわ、やば、年で決めてる厳しいなるほどなるほど、小坂大魔王さんね、はい、じゃあ結構現場を和気あいあいとしてたんですね、そうですね、アットホームな感じでやらせていただいてます、うん、ただこの撮影現場とか待ち時間とかも結構あるじゃないですか、はい、どういう風に過ごすことが多かったですか、そうですね、なんかやっぱりなんて言うんだろう、スタッフさんとの、うん、掛け合いも大事ですけど、一番はメンバーとの、うん、いる時間が大切かなと思って、僕は常にメンバーと一緒にいますね、へー、あーそうなんだ、うん、やっぱレッドらしいですね、発言が、いやいやいや、そんなことないですよ、ね、ちょっとこいつ腹立つなみたいなやつおるいないです、いないです、レッドに行くな、そんなんどうぞね、ブルーちょっと嫌いですってこと気まずいでしょ見てられへんな、そうなんですね、じゃあ結構チームワークも重視されてたということで、大切なことですよ、結構プライベートでも連絡取ったりしてたんですか、そうです、自粛前はよくご飯とか行って、すごいな、あとお泊りとかなんかしてましたね、仲いいね、仲いいですよ、いいな、そうなんですね、ピンクとの恋模様みたいなのがないの、いや、ないですよ、なんちゅうこと聞くんですか、やめてくださいちょっと困らしちゃダメですよ、小宮さん、すいません、困らすことしかできません唯一できること、困らすこと笑かすことできませんでも結構撮影現場とかもいろんなところ行ったんじゃないですか、そうです、なんて、なんだろう、一番戦隊っぽいなっていうところはなんかどこだったっけな、やっぱ崖ですよ、崖とか、なんかそういうところによく行くんですよ、ナパーム爆発って言って、爆破ね、そう、バーンって言って、そういうシーンを撮るために、うん、そういう
なんかあれ廃棄場行って絶対あそこで爆発するもんね。そうね、廃棄場も行きました僕。すごいそれを経験できてんというのがね。はいはい、いいね、うん、いい経験ですね。ミスターコンの話もねちょっとお伺いしたいですけども ね、はい、小宮さん実は2018年高一ミスターコングランプリの受賞者なんですよね、うん、すごいですよ、何でも取らせていただきました、ね、こちら応募したきっかけなんかは何だったんですか。最初は母親がやってみなよっていうことで、ちょっとやってみようかなってで やりました。やっぱ結構みんな言うけどやっぱほんまに母親が言うねんね最初は。そうなんですよ、うんうんうん、俺もジャニーズとかの応募理由が、うん、お母さんけどないやろと思ってたんですけど、うん、俺やと思って。実はね、西野も言われたんですよ。やめとけって。そうなんですか。そうなんですか。そうなんですか。マジでほんまに変な空気になるからやめて。いや西野のおばあちゃんが吉本の芸人なんてあんたはジャニーズやってずっとね。いやで身内やのに誰も賛同せんかってんから、他のお母さんとか賛同せんかってんから、おばあちゃんだけが言ってて。おばあちゃん。やめてください、奈良さん、そんな巻き込むの。すいません。いや、でもすごいよ、やっぱり。もう、このスタイルもいいし。ねえ、ほんまに顔ちっちゃいよ、羨ましい。一番自分の中で、ここはちょっと欠点かなって思うところは何？今のところ完璧やから。ありますよ、ありますよ。あるの？やっぱ細いんですよ、僕って。いや、スタイルいいじゃない。それはいいよ。細すぎるぐらい細いんで、ちょっとそこがコンプレックスというか、いやいやいや、隠したいなっていう場所ですかね。俺と並んでこれ見て、もう足腰の位置がさ、うん、僕はここなんですけども、うん、全然ちゃうやん。絶対西野嫌やもんな。なんか俺こんなちっちゃかったっけ。いやそうですごいよ、ずんぐりむくりに見えんねんな、うん、ほらシュッとしてすごい。絶対こっちの方がいい。絶対。じゃあ僕の体に変わるってなったらこっちの体の方がいい。あーそれはなんとも言えないです。いやだからこういうことなんですよ。そこはね、そんなリアルに高卒事故ぐらいまあだから。そこはさすがに小宮さんの生き方でなんとも言えないですね。いいんですよ、はいはい、かっこいいよ。今のままで頑張っていただきたいと思います。、はい、では最後に告知の方をお願いいたします、うん、はい、はい、告知ね、あはい、MV ごめんなさい、うん、告知ミュージックビデオ、ミュージックビデオ、ミュージックビデオの告知、うん、告知ツイートを、はい、自分のなんていうの、アーティスト活動をしてるグループで、はい、リツイート企画をしてるので、はい、ぜひよろしくお願いします。キャンペーンは7月29日から今日までです。今日まで、今日まで3000リツイート達成で無観客ライブが実施されます。おフリーライブです。ぜひフリーライブ、はい、ぜひリツイートよろしくお願いします。すごい、ね、3000リツイート、あれなるほど、ぜひぜひお願いします。よろしくお願いします。ツイートしてくださいということで、ゲストは俳優の小宮璃央さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。